本来のテンガロンハットテンガロンハットとは、カウボーイなどが着用するカウボーイハットの一種。高いクラウン幅広いブリム飾り紐が装備されている。銃ガロンの水が入ると言われ、西部劇ではテンガロンハットで水を汲む場面もあるが、銃ガロンの水が収まる容量は防止にはない。メキシコからのスペイン語が変化したものとされるのが有力だが語源は諸説ある。 飾り紐がついてブレーディングしていることから、紐編むという意味で、メキシコ人カウボーイが使うスペイン語のガロンをテキサス州のものは何でも大きいというテキサス人の身へと絡めてわざと語訳的に命名されたと考えられる。西部劇の衣装として作られたとも言われる。19世紀後半に流行、カウボーイは身長が低かったため自分を大きく見せようとテンガロンハットをかぶり、 それの大きさで本人の収入がわかるほど金をかけていた。素材は冬は、ウールや夏は麦わらが使用されている。色は白や灰色、茶色、黒が多いが、赤や青も存在する。カウボーイハットの中では珍しい種類であり、実際のカウボーイがこのスタイルの帽子をかぶることはほとんどない。現在の一般的なカウボーイや、 カントリーミュージック歌手がこむるファットのスタイルはカトルマンと呼ばれる種類である。ありがとうございます。